ご視聴ありがとうございます。今回は日本の政治経済の中心地、東京都千代田区永田町の一角に鎮座する緑の社、日枝神社を紹介します。はじめに、千代田区永田町は隣接する霞が関とともに日本の国家中枢機能が集中していて、特に国会議事堂を中心に首相官邸、衆議院議長公邸、参議院議長公邸、諸政党の本部などが立地し、日本における国会や議会の場の代名詞になっています。地名は江戸時代初期に永田製の屋敷が並んでいたので、一帯が永田馬場と呼ばれたことに由来していて、江戸城に近いことから、さらに大名屋敷が立ち並ぶようになり、江戸末期に暗殺された井伊直助をはじめとする多くの大名屋敷がありました。創建の年代は不詳ですが、文明10年、西暦1478年、太田道灌が江戸城築城にあたり、川越の無料樹寺、現在の北院中野院の鎮守である川越日枝神社を勧請したのに始まり、徳川家康が江戸に移封された時、城内の紅葉山に遷座し、江戸城の鎮守とされました。慶長9年、西暦1604年からの徳川秀忠による江戸城改築の際、社地を江戸城外の麹町早草町に遷座し、庶民が参拝できるようになりました。その後、明暦の大火により社殿を焼失したため、将軍家綱が江戸城の裏鬼門に位置する赤坂の松平忠房の屋敷地を社地に当て、現在地に遷座しました。明治に入り、工場鎮護の神社ということで官邸中社になり、さらに大正元年には官邸大社に昇格しています。日枝神社には他の神社と大きく違う特徴があります。それは、境内に狛犬ではなく、神の猿と書いて魔猿と呼ばれる猿の像が置かれているところです。猿はもともと神様と人間の間を取り持つ存在として昔から敬われる存在でした。大山杭が山の神ということもあり、同じく山の守り神とも呼ばれる猿が使いとしての御眷属で、猿という音から魔猿は勝ちを意味する魔猿や魔が猿とも考えられ、将軍の神や魔除けの神として置かれ、音読みの縁という音から猿が縁を運んできてくれると考え、商売繁盛や縁結びのパワースポットとして信仰されています。本殿に向かって左がメスの勝像で小猿を抱いていて、子宝や安産の御利益があると言われ、縁結びや子授け、安産を願う女性も多く、お参りが絶えません。本殿向かって右がオスの勝像で、本来猿は山の守り神、木や生き物を生み出し育てたと伝えられ、それにあやかって物事を生み出す、発展させる、商売繁盛や社運流昇に御利益があると言われています。実はこの動画で最初にくぐった外堀通りに面した2つの鳥居は共に西参道の鳥居で、本来の入り口である表参道の鳥居は国会議事堂の裏側にあたる坂を下った場所にあります。神明型でも明神型でもない特徴的な日枝神社の鳥居は、上部に合掌型の屋根がついていて、手を合わせて合掌している様子を表し、神道と仏教を合わせて一つにしていることを表しています。三能鳥居や合掌鳥居、破風鳥居とも言います。三能は比叡山の神である大山杭が三能権現と呼ばれていたことが由来となっています。一旦回廊を出て節末社を巡りながら、比叡神社を囲む永田町の町並みを楽しみつつ一周して、表参道から神門を目指します。三能比叡神社参拝で見逃しがちなパワースポットの抹茶は、右に八坂神社と猿田彦神社、左に三能稲荷神社が鎮座し、物事を良い方向に導く神様猿田彦の神と、八坂神社には主祭神の祖父にあたる須賀能の神、三能稲荷神社にはこの地に元からいた氏神様宇賀の御霊の神が祀られていて、空襲で比叡神社を焼失した際に三能稲荷神社は唯一残った社と言われています。次に YouTube 大学で中田敦彦さんが絶賛していた三能稲荷神社の参道となる千本鳥居に向かいます。比叡神社は国会だけでなく、赤坂 TBS のビッグハットも近く、国会議員、財界人だけでなく、芸能人がプライベートで参拝に訪れる神社としても有名で、さらにテニスプレーヤーだった松岡修造さんは小さい頃から比叡神社に通い、七五三もここでお祝いしていますし、中学生の頃には神社の駐車場でテニスの素振りをするなど練習をしていたそうです。大事な試合の前には必勝祈願なども行っていました。また松平健さんと大地真央さん、中村獅童さんと一般女性、各界では佐渡ヶ嶽部屋琴美月、他にも女優の寺島しのぶさんも三能比叡神社で挙式を挙げています。
比叡神社の主体神は大山喰の神で、愛伝に国の床たちの神、イザナミの神、たらし中津彦の御事を祀っています。主祭神の大山喰はスサノオの孫にあたり、古事記では近江の国の比叡の山に座し、また数野の松尾にいまして成かぶらを世つかみと伝えられていて、日本の霊山の一つである比叡山の守護神として古くから信仰されてきた神様で、大山喰とは大きな山の所有者という意味になります。京都の浮田明神においては、大山喰は丹波の国一帯を切り開いて国土とした国土開発の守護神であり、神話の中では赤く塗ったかぶら屋に化身して若い乙女のもとを訪れて巫女神を産むなどする伝説が描かれています。最後に、古くから江戸城とお江戸八百夜町の鎮守として武家のみならず庶民から親しまれてきた比叡神社、今日では商売繁盛、仕事運、出世運、良縁、安産の神として知られ、全国から御利益求め多くの人が訪れています。境内には猪の目というハート型をした魔除け、災難除けとして用いられてきた装飾金具が神門や賽銭箱に見られ、写真に撮って待ち受け画面にすると恋が叶うと言われています。マサルも社殿に向かって左が母猿像で、子猿を抱いているこの母猿像は子授けや安産の御利益があると言われ、参拝して撫でると御利益倍増とのことで、たくさんの人でにぎわっています。江戸城、皇居の裏鬼門を鎮護する比叡神社。鬼門とは北東の方角で鬼の出入りする方角を意味しています。鬼門の起源は古代中国の説話や歴史上の情勢、地形の問題など諸説あります。それが日本に伝来し、陰陽道や神道などの影響を受けて不吉な方位として徐々に広まっていきました。裏鬼門は鬼門と反対の方角南西で、陰陽道では北東と南西は陰陽の狭間で不安定になるとされ、裏鬼門も鬼門とセットで不吉な方角と言われています。そんな裏鬼門を守るパワースポットが山王比叡神社です。Dragon.
Cheers.